すごいねこれ。カフェの中に船が。ゲーム仮面チャンネル、どうもゲーム仮面です。さあ、今回はロブロックスのブロックスフルーツレオパプレゼント企画ということで、みんなにねブロフルであった面白い話を聞いたわけなんだけど、一番面白かった人にレオパの実をプレゼントしようという企画なんでね。レオパ出すの簡単じゃね。いや簡単じゃないよ、レオパってなかなか出ないんだよ。この人強運の持ち主だね。早速みんなのね話を見ていきたいと思います。全員紹介することはできないんだけど、何人か紹介していきたいと思います。CCC 君、レオパ欲しいですということで、面白かったことはレオパを詐欺られたことです。うわかわいそう。これ面白かったことなんか、これレオパを詐欺られたことってね。まあある意味ポジティブなんだね。 CCC 君はそのポジティブさで頑張っていけそう。ええ、ひろひろくん、面白い話は課金ボートで移動してたらいきなりテレポートされて、海の上のお城で僕の船が暴れ散らかしたことですね。レオパ欲しいです。なるほどね。え、船ごとポータルでテレポートされたってこと、誰かに。そんなことできるの？別にこれポータルでやられたわけじゃないよね。そんな不思議なこともあるんだね。ヒプリンさん、まあこの話は僕がまだキッズの頃ですかね。今大人なの？はい、僕は毎日キツネをトレードでもらえるまで1日3時間クレクレしてたんですよ。それがちょっと面白いかもしれないな。僕は海外の方がいいのいっぱい持ってると聞いたので海外サーバーに入っていました。そしていろんな人にキツネプリーズと言ってクレクレをしてました。そこで事件は起きた。僕もまだキッズなのでどうなるか分からず、レオパとドラゴンを出した状態で交換してギリギリでジャンプしようとしていた。その時突然の回線の悪さに間違えてレオパとドラゴンを交換に出してしまった。俺のレオパが。この人はレオパとドラゴンを失ってしまったみたいだね。なるほど、それは悲しい話だね。ゲーム仮面さん、ちゃんと押しました。え、チャンネル登録略すの初めて見た。ちゃんと。キツネ自慢してきた子がいたんですよ。何？やっちまったな。俺がドラゴンを出したらうわーって言ってキツネ持ったままリセットしよった。不思議な話だね。キツネが消えただけっていう話か。はい、たこ焼きくん、友達がキツネをもらって喜んで食べようとしてて、でも急にインターネット切れてなくなってた。うわすごい、もったいないね。ネット回線が悪いとマジでこういうこと起きるよな。はい、甘味噌くん、動画班なりたいっす。動画班はゲーム仮面のディスコードに入ってください。まあ詳しくは概要欄見てください。パンくん、5人のチーマーがいて、外出たら襲われて、5人倒せたら手加減したって言われて、もう一回1人ずつやったらみんな倒せて恥ずかしそうに抜けた。え、めちゃめちゃ強い。チーマーに襲われても5人倒せたってやばくね？めちゃめちゃ強いじゃん。一番スカッとした話かもしれないね、これはね。はい、続いてはヨッシーさん。プラサバでフレンドがセカンドで海洋狩りしてて、船に乗ったままセットホームをカフェに設定してて、セットホームボタンを押したらカフェに船ごと丸々移動したらしくて、カフェの中で船が大暴れしててめちゃくちゃ面白かった。そんなことあるんだ、すげえ。その時の実際の映像がこちら。うわすごいねこれ。え、すごい、カフェの中に船が。やばすぎる。船瀕死って、すごいなこれ。いやこれすごすぎる。ということで今回はヨッシーさんが一番面白かったので、ヨッシーさんにレオパープレゼントしたいと思います。またプレゼント企画はいつかやろうと思います。ブロフルであった面白い話はね、この動画のコメント欄でも募集してますんで、ぜひコメントを送ってください。コメントは全部読んでます。アンチコメントも募集してます。ではまた会いましょう。以上ゲーム仮面でした。